はい、2回目です。どうも。どうも。テンションが若干落ちたね。ちょっとね。そう。いや、同じ日に続けて3つ撮ってるけど、まあ、徐々にまたギアがかかってくるんじゃないかなと。はい。で、今日は、あれよ、身体論。僕の話です安ね。藤君の回。そうそう、まあ、身体論って何ですかみたいなのを、概説的に話していく回で、このラジオ通してたけど、まあ、さっきもちょっとまあ2人で話したけど、基本話としては雑な話が多くて、人に話すときはちゃんと自分で裏付けを 取ってから話した方がいいと思います。危険ですっ ていそううですね。ね。このラジオ受け売りにしちゃ、し、するとちょっと。テロップで入れといてもいいけど、鵜呑みにしては危険ですみたいな。米印でね、入れてるかもしれない。まあ、そういう注意書きをというかね、注意事項だ上で、本日36.5始めていき始めていきまます。す。はい、ということで本日36.5、お相手は素敵なマテリアルの2人です。どうも。どうも。一度は行ってみたかった。お相手は。お相手 相手もクソもないんだけどね。で、身体論の話なの よ。はい。で、ちょっとリラックス気味に話したいんだけど、身体論の話とかって言ったら、それ関係のテキストとか読んだことあります？僕はそうですね、あんまり、そもそも身体論って何ぞやっていう状態ではあるんですけど、でも衛生士をやってる関係でフーコーとかは、ああ、はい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 。まあ、まさしくみたいなところで。で、その身体論ってさ、調べるとさ、例えばフーコーみたいな、そのいわゆる身体の歴史学みたいな、まあ、系譜学かなが、出てきたり、しかで、かと思えばさ、なんか心身問題の話とかさ、哲学のさ、心と体みたいな話が出てきたりさ、かと思えばなんかスポーツとかさ、なんか身体技法やってる人のなんか自分の身体技法論みたいのが出てきたりしてさ、めちゃくちゃ広いっすね。そうね、わかんないし、僕もわかんなかったのよ。なんか誰も教えてくんないし、なんか身体論って何すかみたいなとこから始まったんですけど、例えば、そうっす、なんか身体論で本みたいな感じで Amazon で調べると、大体ね、市川博の身体論修正か、湯浅康雄先生のね、身体論。まあ、市川博も先生つけた方がいいですね。市川博先生の 身体論修正か、まあ、湯浅康雄先生の、まあ、身体論とかね、まあ、その手のやつが出てくると思うんですけど、まあ、こういうの手の身体論と、まあ、それ以外のなんか身体関係のテキストっていうのが、位相というかレベルが違うなっていうのは、レベルってなんかレベルが高い低いっていうのは、質がいい悪いの話じゃなくって、やってることなんか次元が違うと思ったんですよ。そのでなんかそれが自分の中でずっと整理できなかったんですけど、これ面白い論文というかテキストがあって、伊藤公夫さんっていう、全員先生つけた方がいいのかな。 なんかね、でもちょっとね、まどろっこしくなっそう、ちゃう。陰銀な感じがするからね。伊藤公夫さんっていう人の、1992年のテキストで、まあ、身体論の系譜っていう、なんだろう、詩論みたいな話なんですけど、社会学者の目線から見たその身体論の系譜みたいのを語っているのがあって、で、それがすごく分かりやすいというかヒントになって、で、そのテキストをもとに自分なりにちょっとまとめて見たのをちょっと今話そうと思います。まずね、体っていうのを見るときに、そのレベルがいくつかあるんだけど、まず一番手前のレベルに、なんか今ここにあるこの体みたいのがある。で、例えばスポーツ科学とか医学の対象になるような物としての体がまず一番手前にあるじゃないですか。解剖可能な体というかね。切ったら血が出る。そうそう、とか、まあ、骨の構造はこうなってて、こう動くとか。っていう
レベルも身体についての学問なわけで、うん、そう、まず一番手前にその医学とか、なんだろうな、スポーツ科学なんかが扱う身体があるし、身体技法の話とかもこのぐらいの位相に含めていいような気もしている。ただその辺ちょっと微妙なんだけど、そのなんで微妙かっていうと、その一個上には、心と体っていうレベルがあると思うんですよ、はい、つまり一番今手前にあるのがその物としての体なんだけど、一段奥には心と体の問題があると思ってて、分かりやすいのがその哲学の心身問題、うんうん、心身二元論なんてあのデカルトとかがね有名ですけど、はい、心と体は違うものだみたいなで体、物としての体っていうのは疑わしいんだけれど、それを感覚している自分の精神っていうのはあの唯一疑えないものだ、我思うゆえに我あり、うん、みたいな話。つまりその心で、あのいやそうじゃないんだみたいな、心と体っていうのは一つで同じものなんだみたいな話とか、まあ、その心身問題関係のが多分哲学界隈で、まあ、メインターゲットになってるその身体論、心と体、うん、でまだ向こうがあるんですよ、うん、身体論が扱うところまだある。そう、これは今自分一人というか個人的な話だけれども、はい、人から見られる体っていうのはあると、つまりパフォーマンス論っていうのが第三層に来ると思うんだけど、人から見られる体、他者から見られる体、どうなんだっていう次元があると思ってて、でこれはもう本当にパフォーマンス、演劇とか舞踊のその人たちが扱う身体論っていうのが、まあ、見る人見られる、見る体見られる体、演じる体演じてない体、うん、みたいな、そのいろんな次元があるけれど、まあ、広い意味でのパフォーマンス論って言っていいと思う。で見る体見られる体っていうのを、でも別にその見る見られる体っていうのは、まあ、特別なパフォーマンスやってる人だけではない、うん、僕も今君の体を見てるし、君も今僕の体を見ているっていう状況で、はい、まあ、社会っていうのはそういうものでしょうっていう、つまりそのパフォーマンス論の一段奥というか、もう少しその広い視野で見たところに身体の社会学、身体の歴史学っていうのがあるはずなんですよ。より広い視野で見た時のね、あの体の歴史、あるいは社会の中での体のポジションというかステータスというか、そういったものについて扱う身体の社会、まあ、フーコーなんかこのレベルの話をしてると思 う、ね、うん、っていうのが一つあって、でね、ここまでを整理すると、まあ、一番手前に医学とかスポーツ科学が扱うような物としての体があって、でその一段上に哲学が扱っていくような心身問題、心と体の体、身体ですよね、があって、うんうん、で、まあ、さらにその上の次元になるとパフォーマンス論とかが扱っていくような身体論があって、うん、さらに上の次元に行くと今度は社会医学とか歴史学が扱うような身体があって、うん、で一番上の層にはその体そのものがその一つの文化の中のコスモロジー、宇宙観なんかと結びつくような身体が、これ要は人類学が扱う身体っていうのは一つの文化の中で、まあ、体をベースに体をどう捉えるかっていうところと世界をどう捉えるかっていうところがリンクしてるようなね、まあ、それこそあの象徴としての身体なんかが扱っているような問題群、あるいはあの本当に文化人類学なんかが扱うような、うん、気とか、まあ、気の流れとか、まあ、その気の流れを心身問題の次元で扱うか、あ、まあね、そうそう、宇宙観、その中国東洋的な宇宙観とその気がどう結びついているかとか、うん、そうだよね、カラリッパヤットとかでも、うん、ヒンドゥー教の歴史世界観とその身体技法っていうののリンクっていうのがあるから、そういう それぞれの次元の中で意外とその語られていて、で自分が今読んでる問題文がそのどこにあるのかっていうのを考えながら読むと意外と分かりやすい、うん、ただなんかこの分かれ目って結構マージナルで、ちょっと難しいなって今、例えば物としての体と
その心身問題の扱う心と体の、うん、なんかこう中間のマージナルの部分には現象学が扱う体があると思ってて、うん、現象学の話もそのうちどっかですると思うんですけど、はい、あるいはなんかあのその直接経験によって現象学っていうのはその目の前でそう起こっている現象を直接的な経験をもとにその理解していこうというか認識していこうっていうような学問なんだけれど、これってちょっと難しい。どっちのレベルで考えればいいのかっていうのも難しいし、それぞれその境目のところにあるような学問群とかもあるんですけど、大雑把にその身体についてのまあ書籍とかなんかこう論考とかを読む上では、そういう次元のカテゴリーが あるっていうイメージでまず読んでいくと多分ね分かりやすいと思うんですよね。なるほど。っていうあの、うん、ちょっと思ったのはあの1,2、まあ、とりあえず4つと、うん、ものとしての物質としての身体と、うん、心身問題身体、うん、そっちのその身体で見られる体、うん、っていうのと、まあ、宇宙というか コスモの身体なんていう風に4つぐらいでこうでなんかこう段階みたいな話をさっきしてたけど、うん、あのでなんかこう奥にとか上にっていう表現をしてたけど、うん、実際もっとだからこの一つ目のものとしての身体とコスモの身体っていうのはがちょっとつながってたりとか、そうそう、てか一個の身体だからなんかね、僕が思うのはその一つの身体に関する問題を扱う上でそれを全部縦に横断していくことがすごく重要だと思うんですよ。あ、じゃあちゃんとこの順番に意味はある。そうそう、物としての身体の話をして、うん、でそれが見えるところから、そうそうそう、その心とどうつながっているのかで、なんか人とどうつながっていて社会の中でどう扱われてて、うん、それがどういう世界観宇宙観を作っているのかっていうのが、例えばなんかそのジェンダー論の話なんかをすると、うん、まず、生物学的な性セックスの次元があって、うん、どういう体を持っているのかで、その中に、どういう心を持っているのかっていう話があって、で誰を好きになって、つまり恋愛の話があって、でじゃあそれが社会の中でどう扱われているのか、結婚っていう制度の話があったり、うん、なんかその関係性の歴史学社会学というか、うん、そういう話があり、最後にじゃあ それぞれの文化圏の中で男はどうなのか女はどうなのか、キリスト教圏において男女っていうのはどういうふうに扱われていて、イスラム圏ではどう扱われているのかぐらいの話があったりね、うん、でそれをやっぱさどれかをなんか抜かしちゃうとちょっとねバランス、体っていうのを考える上ではバランス悪いのかなとは思ったりするけど、まあとはいえね僕もまだ勉強不足だから今後ね、そうですね、そうそう、このラジオでこの話をそのうち全否定する回がこの先 あるかもしれない、あるのかな分かんないけどねこの話全否定する回があったらちょっとすごい、まあ、この先勉強してみたいな人は変わるから、まあ、まあね確かに勉強するとそう間違いを指摘する回っていうのはねよくなるかもしれないけど、まあともあれ最初の導入としてはこんな感じでいいんじゃないですかねというので、本日は終わろう、勉強になりました、恐縮です、はい、では、本日 36.5 今回はこの辺で、ありがとうございました、はい、ありがとうございました。